に許可はいただいている。英語に仕え続ける許可を。シーラの雲よ、火を隠せ。この心に刺す明るみよ、一つ残らず射滅しろ。己半兵衛、家康に続き、いや家康よりも秀吉様の御心を汚した大罪人が。原点1、この程度の裏も読めないようでは先が思いやられるよ。感情の高ぶりでたやすく瞳を曇らせる。その悪癖は早く直してくれ。なんだと？危なっかしくてとても秀吉の左腕の座を任せてはいられない。君が判断を誤れば誤るだけ兵らが朽ち果てる。結果秀吉の身にも危機は及ぶ。そうだろう。それは私のせいで秀吉様が。目を覚ませ、甘えるな。君はすでに豊臣の中核、その一人なんだ。半兵衛様。僕がしつけよう、そして許可しよう。石田三成、誰よりも鋭く左腕となれ。半兵衛様。半兵衛様、半兵衛様、私は何という秀吉様のご親友を この手で。いいんだ、どの道残り少ないこの時間、秀吉の左腕たる君に新たな教えを施し導けたなら。秀吉のことは任せたよ。君ならばきっと秀吉を支えられる。それに君を支える左右の系譜もいる。きっと何もかもうまくいく。それは一体どういう。半兵衛様、半兵衛様。行くぞ三成、我が左腕よ。この私が。の道のり、新たな日の元は一人の英雄により築き上げられた。舞台は整った。あとは僕たちの夢を叶えるだけだ。その時代は千年の時を超えて繁栄を極めるのであった。